はい、始まりました。イエーイ。パワートゥーザピーポーですね。パワートゥーザピーポー。はい。ロサンゼルスエンジェルスのキャップです。イエーイ。ロサンゼルスなんだっけ？ロサンゼルスエンジェルス。ロサンゼルスエンジェルス。アナハイムかな？アナハイムの。日本人でね、大谷翔平くんっていうね、人がね、はい、今ね、二刀流ピッチャーとね、バッターでね、頑張ってるんだけど。これ上に何ついてんの？これなんだろうね。コーン。王冠みたいな、なんだろう。なんか、あれじゃない？エンジェルスだから、エンジェルの輪じゃない？あー、そういうことか。そうそう。これ結構お気に入りで。もう結構。なるほど。あ、そう、ちょっと待って、それあったよね。私この間それ使おうと思ってたんじゃん。なんかさあったじゃん、この間私使ってたよね。輪っかみたいの出てきてたじゃん。あのなんかやつあったね。なあ、どうやってやんだっけな。思い出してるやり方を。あ、これです。ビデオの停止とかってやつ。ビデオのフィルターじゃない。そうだ、あった。あ、これなんか違う風になってる。違う。これ違うよ。それじゃないよ。それじゃないよ。違います。あれ？いたんだけどな。輪っかのやつあるでしょ。じゃらん。エンジェルスですね。いいですね。これでこう。いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん。お互い天使じゃん。いい。いや、今回3回目ですけど、だいぶ僕はリニューアルしまして。はい。ライト、ここにまずライトがあって、照らされて、はい、で、後ろにね、アフリカからのね、これ後ろのさ、その真ん中のやつがめっちゃなんか気になるんですけど、これは大陸が、あの昔は一つでしたよっていう大陸。ああ、これトランジットっていう、まあなんだろう、旅行雑誌みたいな、旅雑誌みたいなのがあるんだけど、はいはい、特典でついてるっつってどうしても欲しくて、これあの、あ、特典でもらったやつ。めっちゃいい感じ。やばいっしょ。だからさ、ここのさ、真ん中に超えるとさ、僕が大陸ですみたいになるわけよ。確かに。最高。そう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 。その着てるのも最高。そうだね。これはね、京都の、ね、ブランドでね、ソーソーってブランドなんだけど、うん、確かアメリカのね、確かサンフランシスコがなんかにも唯一店舗を構えてて。はいはい。後ろ見たい。これね。めっちゃかっこいいもん。こういう感じかな。あ、かっこいいね。あれ、まあ、遠く行くとこんな感じ、このセットアップなんだけど。やばい。それでだって踊っちゃう感じ。やばい。いいじゃん。さすが。そうですよ。かっこいいよ。いや、これでそう、あのだから去年2020年の11月の22日に、うん、香川県の高松市。はいはい。旧高松城かな、うん、ところの、場所で、まあ、セミナーさせてもらったんだけど、うん、その時この格好をしたね。かっこいい。で、まあお話しさせてもらって、うん、で最後にその踊ったんだけど、で、あ、最後に踊ったの？めっちゃやばいじゃん。踊った、あのダンスミュージックで踊りました。最高なんだけど。で叩いた後に踊るみたいな、まあ僕とそのアメリカ人の、うん、黒人の、まあベストフレンドというか兄弟のマリンと一緒に踊ったんだけど、2人で、はいはい、これの茶色いバージョン持ってるんだよ。茶色で、ああ、はいはい、なんか昔のね、皇族っていうか、うん、王様みたいな人がつけるような江戸時代のみたいなのの柄がついてるやつ持ってて、はい、でペアルックで買って、いや、めっちゃいい。今度じゃあマリにそれ着てまた登場してもらいましょう。そうだね、マリにもそれ着てもらってね、はい、うん、だから僕もなんかその YouTube 撮る上で、うん、まあそのこの前マヤさんと意識の話をして、う
あ、なんかこ、まあ、好きなんだよね、この格好。ちょっとなんかこう、和なんだけどさ、こういう金のネックレスでヒップホップみたいな、うん、ちょっとこうキャップみたいな。はいはい。いや、めっちゃ好き、そのスタイル。いや、めっちゃかっこいいでしょ。しかもなんか、柄もさ、なんかちょっとアフリカっぽいしさ、なんかもうめちゃくちゃミックスみたいな。すごい。それなに、女の子用もじゃあるのかね。女性用はどうなんだろう。でもこれ全然女性でも着れるんじゃないかな。うん。なんかピンクとか着たい。ああ、うん、ピンクとかはないけど、でもこれ中ってこれ黄色なんだけど、ちなみに。いや、めっちゃセンスいい。こういうのもあって、僕はこっちも。ああ、おしゃれ。これ中に着ても、まあ、なんてショッキングピンクか。はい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 。理解しなくてんな。いい感じ。そう、これもすごい。なんかめっちゃ気持ちいいでしょ、それ。生地。そうだね。生地すごくこだわってて、うん、やっぱコートのブランドだから、そういった意味でもすごいね、おすすめ。SOU、SOU で、ソーソーってブランドなんだけど。ソーソー、インスタグラムある？あ、そうだね、多分あると思うよ。そうそう、オフィシャル。じゃあ、概要欄見つけて貼っときますね。ぜひぜひ。そうですね。うん。そう。ちょっとね、かっこいいっしょ。元は京都の？そう、京都でね。で、いろいろ手ぬぐいとか。はい、全然見えない。これ？そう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 、それそれそれ。そうそうって。僕がさ、それこそ3年半ぐらい前に、ストリートでパフォーマンス、アジアで回ったときに、はい、その曹操の、まあ、ちょっと衣装とか、衣装って言ってもこれよりもっと柄のやつなんだけど、うん、着て、まあ、踊ったり、歌ったりしてたんだけど。ああ、めっちゃおしゃれだわ。でも、その時から、その時から、その和柄みたいなのにキャップかぶって、もうパフォーマンスしてたから、なんかさ、私昔、うん、10代の頃にさ、みこしやってた時があって、うん、はいはい、みこしね。やっぱすごいみこしやりたかったのも、うん、なんかああいう、もうみこしのさ、なんていうの、金太郎みたいなのあるじゃん。あるね。そう、あれとか、もう超かっこいいと思ってて、もうそれ、それとかになんかめっちゃお金かけてたんだよ。超かっこいいみたいな。お姉さんとかがさ、かっこいい。うん、めっちゃなんかさらし巻いてさ。あるね。あるある。それで、みこしの上乗ったとき、もう私、あのとき超、なんか超幸せだったの覚えてる。なんか、また日本帰ったら、みこしやりたい。僕、昔和太鼓やってたから、こういうの着て、叩いてたんだよ、太鼓とか。だから私ほんそれにねめっちゃ憧れてたの。そうなんだ。でなんかいつも小学校の時に音が聞こえてくんだよ、練習してるの。なんか夏になるとその近所のさ、うん、その練習してるそのお祭りのグループみたいなのがちょうど近所にあって、太鼓の練習してるの聞こえてくんだよ。あー、なるほどね。でなんかみこしのさ前でさ、なんかトラックみたいの逆にして子供たちがこう太鼓やってさ、それでなんかみこしが行くみたいな地元のお祭りがあって。すごいね。そう、かっこいい。太鼓やるんだよね。だから太鼓、和太鼓やってたから、今でもその時の太鼓はいつでも叩けるよ、うん、太鼓と。マジかっこいいわ。まあだから、あとうちのね地元宮城県の大崎市の鹿島台って言うんだけど、うん、すごい昔祭り盛んだったんだよね、僕が小学生とか幼稚園の頃って。はいはい。でやっぱりその町で結構もうメインストリートとかでさ、そういうみこしみたいなのもあったし、うんうんうん、まあ、結構そういうのに僕参加してたんだよね。あ、だからなんか結構なんだろう、和に触れるっていうか、はいはい、そういうのが根付いてる町だから、うん、僕の地元は。はいはい。うん、まあ、最近そんなにやってないっていうか、ほら廃れてきちゃったからだけど、うん、まあ、僕は本当に幸いなことにその小さい頃にそういう経験できたから、うん、なんかそういうのこういうの着るのはあんまりなんかこう違和感ないっていうか。はいはい、うん、でもやっぱりなんかお祭りってさ、うん、すごいなんかだから日本で育ってきた思い出の中でやっぱ祭りって、特に夏、これからじゃあ花火大会とかさ
浴衣着てとかさ、うん、なんか文化に触れるそういうのが結構あったよね。だからこっちでもさ、サンディエゴでその、うん、盆踊りとか、うん、うちらがやってるその七夕、サンディエゴで七夕祭りとか、うん、やっぱそれってすごい私たちにとってすごいめっちゃありがたいんだよ。あまあ、だからさ、やっぱりその浴衣着たかったりとか、どっかでやっぱめっちゃあって、うん、そうそう、いやすごいいい、おしゃれ、ありがとうございます。でもさ、よくよく見てみるとこれってさ、その祭りっぽい感じもするけどさ、うん、なん仏教っぽい感じもあるっていう。はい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 、だからなんかインドでもあるみたいな。確かにブッダっぽいじゃん、ブッダって、うん、しかもさ、こういうさ術とかしてんの僕、うん、できたきたな、ブッダスタイルっぽいもん。あ、ほんとだほんとだしかもアフリカもあるしみたいな、うん、もうアメリカもあるしみたいな、もうなんか、うん、そしてネイチャーそしてここのもう、ここに僕がいてみたいな。しかもこのなんかもう色が最高。いやもうなんかすごい、これが僕の世界なのかなっていう。だってさ、ちょっと待って、その下もさ模様になってたよね。ほらすごいでしょ、もうカラフルですよ、もう虹ですよ。ケンさんの世界だね、それも。うん、なんか僕はそうだね、こういう表現したかったっていうか、まあ高校の時に僕私服校だったんだけれど、うんうん、かなり派手だったから、もうなんか何色かぐらいで格好してた。今まあこのこういう感じ、うん、うん、なんかさ、髪の毛とかさ青とかにしてそう。これ使えねえな、うん、このライトダメだ。なんかこれ娘に借りたんだけどさ、なんかわかる、どんどん暗くなってるみたいな。どんどんどん。ダメじゃん。ダメじゃん。やっぱ新しいの買い時ですね。やはり。でもだって、あれじゃないの、その、まやさんの上にこうライトつけてるでしょ。ある、ついてるよ、一応ね。あ、じゃあ大丈夫じゃん。うん、大丈夫だよ。でも、なんだろうね、やっぱその意識の話をこの前したけれど、うん、本当に意識が変わると。うん。うん、だろうな、なんか本当に変わるね。うん。いうか、うん。確かに。喋ってる言葉も変わってくるじゃん。まあそうだね。うん。僕自身でもね、言葉はねあんまり変わらないかなって感じだ。あ、そう。うん。言葉はそんなにもうなんか意識してるから、言葉の出し方とか、はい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 、あと空気感。は常にその例えばさ、イチロー選手とかイチローさんとか、うーん、例えばなんだろう、本田圭佑君とかサッカー選手とか、うん、やっぱりその目立つ人の間っていうのかな、うん、それはすごいこう大事にしてるね。うーん、間ね、間を大事にね。そうだから、うわーって喋るんじゃなくて、うんうん、小出しにしていく感じ。はいはい、いや僕はこう思うんだけれども、うん、でもこう思ってるんですけど、うん、こうなんと思うんですよみたいな、なんかちょっとこう考えさせるっていうかさ、あー、なんか日本人の間ってそういうらしい、そういうことらしいんだよね。はいはい、確かにそうだね。そう、そうかも。そう、ゆとりのあるなんか、うん、なんていうの、こう滑らかな、そうそうそう、うん、なんかね、英語ってさ、要は主語があって、うん、I とかで次に動詞が来るじゃん、うん、I know、 私は知るとかさ、はいはいはい、でその後になんていうの、私は知っている、なんちゃらかんちゃらだからっていうと、うん、日本語って私はなんちゃらかんちゃらだけど知っているってなるから、うん、そんなに言ってたんでね、聴覚士かなんかの先生が、その考えさせる、その間を持たせる言語だって。確かに。だからすごいこの空気感を読み合う言葉なんだって日本語って。はい、空気を読むね、うん、そうそうそう、それが日本のそのなんていうかな、まあ文化っていうか、もともと持ってる言語のそのものだよっつってて、うん、深いね。でもそうだね、うん、表現の仕方全然違うよね、言葉でもね。
あとやっぱ話し方違うもんね、うん、なんか日本語ってやっぱりこうそのこういう感じ、うん、英語ってこういう感じ、はいはい、わかる、すごいわかる波形っていうかこの波にする、はいはい、こういう、だからもう全然違うよね、うん、リズムが違うから、その、うん、あの取り方とか、その、なんていうのかな、例えばこうやって取るあれでも違うらしい、リズムの取り方が全然。確かに。なんかその点があるんだけど、これで前で取るのが前乗りで、後ろで取るのが後乗りっていうんだけど、うん、それもちょっと違ったりとかするから、うん、例えば、じゃあクラシックの音楽あるじゃん。はいはい。日本人が演奏するのと、うんそのヨーロッパの人が演奏するとか、例えばアメリカの人が演奏すると全然違うらしい。ああ、そういうこと？らしいよ。あ、それ超興味ある。Yes、うん。なんでめっちゃ指差してるカメラ。Oh. Recording. Okay. Can you say hi? またサイアンさんが。あ、サイアン。リーバイスだ、リーバイス。リーバイス。That's why you came? Because of this? What do you want? 全部飲まれてるし。なかったんで。Can I clean the bathroom right now and then do the dishes when I'm done from outside?I remember you said you will wash dishes today. Why don't you do it right now? Why don't you do it right now? What do you want to do right now? The bathroom. Okay, go ahead, do it. Go ahead. You drink it all. There's only a little. Mm-hmm. Okay, can I watch a fight? Mm-hmm. With my friends? Today? Mm-hmm. Yes. Okay. Bye! ケーブル。サイアンよく来るな、最近。マヤさんと似てるよ。ああ、なんか最近言われる。すげえ似てんだけど、空気感すげえ似てんだけど。あ、でもね、似てるかも。あの、この歯の刃とかも一緒だし。ああ、なんか雰囲気が。うん。でも、コーティスにも似てるんだよ。ああ、どうだろう。うん、なんかでも。なんだろうね、なんとなく、うん、感がね、多分性格じゃない、性格がカーチスに似てるけど、うん、なんかそのなんていうの、雰囲気っていうの、ああ見た目はそうかも。だってこの間マジで帽子かぶってたら、あのキヨのお友達にハイサンヨンって言われて、いや私サンヨンじゃねえしサンヨンに間違えられたよ、ママなのに。びっくりしたよね、はいさんよんとか言われて、え、あたしみたいな止まっちゃったよ。いいね、最高だよ、ね、うん、ウケるよね。いや素敵ですよ、ウケる。そう、身長も伸びてきたからね、彼は。あ、そう、うん、追い越されて。何歳なの今？ 11。 あ、そっか。あ、じゃあそろそろ伸びてくるよ。そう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 、うん、いやそうだよ、早い早い、雨そうそう、なんだっけ、そう、なんか音の話というか、うんうん、そうらしいよ。だからこう全然国によって違うっていう、面白いよね。うん、やっぱいろんな人種がいるんだよね、だから本当に。うん、そうだね、本当にそれは思う。うん、なんかさ、パワートでそのピーポーでもさ、あの、うん、こう今まではなんつうんだろう、なんかどっちが正しいとか、なんかそういう感じのなんか社会だったけどさ、うん、こうなんかうちらもそうだけど個性めっちゃあるじゃん、うん、そうやって派手なのね、ファッション好きだったりとかさ、まああの一般的に言ったら例えば派手な人とか
なんかそういうのもあると思うけどさ、なんかそういうだから違いをなんつうのこう楽しむ時代じゃないけどさ、なんつうのその人がその人らしくなんかその今度じゃマニュでもいいけどさ、うちらの友達でさ、みんな個性あるじゃんマジで。まあそういう人たちしか集まれない。うん、もう本当に類は友よになってるからね。でもさ、マニも出会った当初って自信なくて、うん、で香港で僕ら出会ってその後帰ってきて、で僕は宮城に戻って、で彼はその愛媛に住んでたんだけど、はいはい。まあそうだね、2年ぐらい前に、まあ、大阪に僕が呼んでさ、うん、うん、だいぶやぼったかったんだけど変わったもんね。うん、今はだから僕の影響でかなりおしゃれなんだけど、もともと自分が持ってたものを取り戻してきているって感じかな。うん、そうだよね、うん、自分らしくなってきてるっていうかさ、顔つきも変わったもん、マリ。前まですごい自信なさそうだったのに、うん、もう今歯全面的に出してニカって笑うからね。すごい、でもあいつのねエネルギーはマジでね、うん、なんかこう癒されるというか、うん、すごくね強いその癒しを、癒しだね、癒しだね。でもなんかすごいやっぱ僕とは対照的だから、うん、マニンと一緒にやっぱいるとちょっとなんていうかな、オーラがすごいから、たまに大阪の心斎橋とかのストリート歩いてると声かけられるもん。でも確かにめっちゃ目立つよね。めちゃくちゃだって一人黒人でさ、なんかね、ドーン、しかもめっちゃ日本語喋るからさ。でも私それに気づいたの、私もそういう風に見られてる時があって、たまに友達のさ友達の誕生日パーティーとか行くじゃん、そうするとその日本人の人を知らない人が来て、私のこと日本人だと思ってないからさ、はじめましてとかって言うと、どうして日本語喋れるのとかって言われたりとかしたりとか、なんかそれどこで、アメリカで、そうこっちで。でもなんか私の中でも日本語喋ってるのは当たり前すぎるから、なんか自分のことをそうやって見てないから、人にこうやって言われた時にはって気づくっていうか、あ、そっか、そういう風に見られてる時もあるんだって思う。だから面白いね。うん、いや面白いよね。うん、なんかでもメイドインジャパンってね、本当にこういうさ、うん、ものってさ、なんか日本にいると当たり前だけど、やっぱ世界でってさ、僕もね、うん、それを出して自分なりのファッションでとかって言うとさ、やっぱりこう注目されるわけ。そうしてくるとね、うん、やっぱりかっこいいなって思う、日本の和っていうのが、うん、いやかっこいいよね。うん、うん、でなんかこういう発想がないみたい、こういうさ服にさ、うん、例えばこういうつけてキャップかぶるなんて発想普通ないらしい。ああ、はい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 。僕の中ではかなりスタンダードで。わっつって、いや、うん。だって逆に浴衣でやってほしい。浴衣？うん。浴衣でキャップとか、私かちょっとまたやってよ、それかっこいいよ。夏浴衣でお願いしますね。前デニムで、ね、デニムのなんかそう浴衣みたいな、簡易浴衣みたいなやつ。うん。それでそこの赤いキャップかぶったりとかして、なんか京都歩いてたら、うん、それもアメリカ人に声かけられてて、お前スーパーかっこいいなみたいに言われて、一緒に写真撮って、うん、写真撮らせてくれって言われて撮ったことあって、うん、お前スーパーかっこいいなって、おい、 you are so very cool みたいな、いやめっちゃかっこいいよ。あ、やべ、スーパースターだって、うん、いや本当ファッションセンスすごい、私おしゃれだと思う、ケンさんマジで。まあね、もともとすごい大好きでファッション、それで大学のファッションの学校行ったからね。ああ、そっかそっか。まあデザイナーもともと高校生ぐらいの時になりたいなと思ってた。うん。まあでも、そうだね、今33歳だけど、うん、自分のブランド立ち上げようと思ってるしね。うん。うん、かっこいいよ。そうだね。まあ、好きだね、うん、洋服はね。
まあなんかいろんな服装するんだけど、細身のスタイルもするし、ちょっとストリートっぽい感じもするけど、なんかなんだろうね、様になってしまうって言ったら、体型も体型だからさ。いや似合ってる。なんか本当にそれこそ意識の話じゃないけどさ、だいぶ私も買い物のなんつうの、買い物のスタイルが変わったっていうかさ、だからその質を大切に、心地よさを重視に買うようになったりとかさ、自分の意識がやっぱ変わってくると、何年前の自分とお金の使い方とかも変わってるよね。そのそうだね、だからこういうのがエネルギー出てるじゃん、着てる時とか、そのやっぱ自分の愛し方でさ。あーそうそう、だからさ、例えばなんだけど、ちょっと見せようかな。別にさ全然ね、皆さんに自慢するわけでも何でもないんですが、ノートください。ノート大事にしてるんですよ。で、去年のクリスマスぐらいに、で、これ超ハード高いわ。で、これプラス万年筆も買って、で、これセットにして入れてるんだけど、で、これこうやって開くんだよ。かわいい。赤だし、中。そう、中赤なんだけど。はいはい。これ、まあ別売りなわけよ、この中のさ、このノートとさ。まあトータルしたら、まあ結構いい値段なわけ。7万、8万くらいしたかな。ノートに7万、8万って思うかもしれないけど、そんだけね、愛着が湧いてくる。しかもここ見て、はいはいはい、木になってんの。やばくない？本当だ。本当だ。でも最初さ、ヴィトンに行ってさ、買うときにさ、なんか、え、ノート誰かにプレゼントされるんですかって言われたけど。ああ、自分に？自分に。いや、僕自分で使うんですけど、つって。あんまりノート使う方とかいないんで、いやいや、僕かなりノート使うんで、つって。そうそう。で、買ったんだけど。これ買ってから、ね。いや、めっちゃいいね。そう。だいぶ、なんか、自分の意識が変わるというか。だから、すごくやっぱりその潜在的にというかさ、引き寄せだったりとか、じゃあ願望実現するためには、まあ、ノートはすごく大事ですよっていうふうに言ってる人多いけど、受ける一緒だよ、私も。わあ、ほんとだ。あ、すごい、いいね、素敵だね。あ、これでも初めて、うん、これはもう心地よさ、このもうこれがこう布みたいになってんだよ。ああ、いいね。そう、いや、わかる。あの、ノート大事だね。一生使えると思ってて、このカバーはさ、一回買ったらずっと使えるわけ。その中で変えればいいのか。そう、だから全部、はいはい、中だけ変えればいいし、そうそう。だから結構使い勝手はいいのよね。で、やっぱそういうなんか自分のこだわりってすごい大切だよね。その、検査にとって大切なものがあるわけじゃん。やっぱりその大切にしたいと思ってるものに、なんか、それにすごい私も意識してきたんだなっていうか。だから100均とかで買ったりのおしゃれなとかあるから、それとかも使ってたんだけど、まあそれもそれですごくいいと思うし、そういうのでも自分が心地いいなってことでいいと思うんだけど、やっぱりじゃあ自分が持ってるアイテムとか関してさ、そこにお金投資するのって思うけど、でもなんていう、長い目で見た時にずっと使えるんだったら、あ、別にいいかなって思うようにしてとか、あとやっぱそのなんかいかにもヴィトンのバッグとか僕別に全然興味ないのね、じゃなくちょっとスッと出したらノート実はヴィトンですみたいな。そういうの好きなんだよね。実はみたいな。え、何それみたいな、そんなのあんの？すごいそういうの分かる。あの、超、例えばシンプルで、あの、札見たらヴィトンでしたみたいな、そういうのでしょ？靴とかもさ、だから僕、あの、なんていう、洋服とかよりも、なんか、ちょっとしたアイテムとかで、結構そのブランドものって、
買ったりして、チラ見せとかするわけ、うんうん。そういうなんかおしゃれの楽しみ方っていうか、うん、まあなんかユニクロとかも僕全然着るから、うん、ユニクロの全身なのに、うん、ちょっとベルトだけグッチにしてみます。はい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 。何でもユニクロだよみたいな、全部他ユニクロだよみたいな、トータルコスト1万円だよみたいな、うんうんうん、まあベルトはちょっと高いけどねぐらいな感じが好きなんで、はい、だからやっぱ自分のスタイルがあるんだよね。そうあるし、だから僕そのあんまりこう自分のことをひけらかすような自慢する人が好きじゃないんだよ。俺すごいでしょ、俺わかる、見て見てっていう人とか、うん、まあ結構なんか拒否反応というか苦手になっちゃう。そういう人よりも僕はファンとかそういう風になんか慕われる人って絶対自分のことを言わないの、うん、最後まで、うんうんうん、実は開いてみたらうわお前すごいじゃんみたいな感じの方が、うん、僕はなんていうかな、その説得力というか、うん、凄さが伝わると思ってて、うーん、たまにいるんだよ、僕の友達でもすごいなんかやついるんだよね、その、うん、まあいろんな活動してる音楽活動とかそうなんだけどさ、でもまあ年末くらいに会った時になんかもう見てよ見てよみたいなすげえ言われたんだけどさ、うん、もう苦しくなってくんだよだんだん、その全部や俺こんなことやってるからすごいでしょみたいな、うんうん、でもなんかだんだんさそれの空気感に分からずにされなんかされてるというかこう圧が強いと、うん、すごさが半減するっていうかむしろマイナスになるっていうか、うーん、ずっとその YouTube のこととか言わなかったの。YouTuber やって、例えば、うん、まあ、5500人ぐらい。うん、まあ、彼もすごいいろんなやってて、バズったりしてる動画とかもあって、あるけど、まあでも、まあ、YouTube は別に中心にやってるわけじゃないから、1500人ぐらいかなんだけど、うん、でも僕はずっと言わなかったわけ。うん、自分が YouTube そんだけ、まあ、チャンネル登録いるって。言わなくてパッてじゃあ YouTube ちょっと見せてよって言われて、うん、見せてよって言われて、あいいよっつってパッて見せたら5700800ぐらいだったかな、うん、えカドケンすげえじゃんみたいになって、うん、最後の最後まで言いませんでした僕は。てかそれが僕の美学というか、なんかあんまりだからこう俺すごいでしょやばいっしょっていうのを、なんか苦手っつうか多分そうしたい自分もいるんだよ。うん。でも新庄とかそういうタイプじゃない？そうだね。新庄さんはそういうタイプだと思う。うん。だからあの人そんなにこうなんかギラギラはしてるけど、そんなに言わないじゃん。めちゃくちゃあの人も超努力してめっちゃ練習してるらしいのね。誰よりも早くその、うん、球場来て、で陰でめちゃくちゃ筋トレしたりとかして超練習したらしいんだけど、うん、それを絶対に公表しないっていう。はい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 。だそういうこと言われると逆になんか照れて、あんまりそういうこと言わないでくださいっていう人なの。でもだからその彼のさ、なんていうの、良さが伝わるのかなって僕思ってて、うん、だから本当にそのさりげないなんかなんていうか自分のこだわりとかさ、うん、自分の意識ってめちゃくちゃ大事だなって思って。確かにそうだね。新庄さんとかもやっぱそういう自分のこだわりを大切にしてるよね。あのスタイルっていうの、自分たちの。だからさ、ちゃんとさ用意されちゃうんだよ、ね、うーんっていう時に神様で、一郎もそうなんだけど、うん、もうなんかうわもうここで打ったらヒーローだみたいな時に回ってきちゃって打っちゃってみたいな、そういうなんかこう、うん、わかる、言ってること。スポットライトになるような現実っていうかさ、まあそれもだからクリエイトしてるわけじゃん。それもうタイミングよく起きるんだよね。すっごいわかります。僕野球とかも好きだからよく見ると、スターの選手って必ずそういうなんか最後とかちゃんと回ってくるようにうまーくなってんだよ。でもそれって何なんだろうなって思うんだけど、うん、やっぱりその人自身の多分意識なんだよ、うん、
それ自分がさ好きなことしてる時にめっちゃ私も感じるんだけど、その私写真撮るのが好きなんだけどさ、写真例えばそのお花の写真とか、自分がうわこれみたいなのが来た時に写真撮ってる時にさ、そのすごいその自然の演出、演出とか言えてないけど、そのなんつうの、勝手に例えばその撮ってる時に蝶々が飛んできて、わかる？その、うん、例えばじゃあ娘の写真とかいい感じって言った時に、すごいこのタイミングで風降ってくるみたいな時に風降ってきてとかさ、その空から太陽がこう入ってきたりとか、今っていう時にこう虹が出たりとかさ、あ、はいはい、なんか本当にでもその自分がこう撮りたい最高な自分にとって写真を撮りたいとかさ、うん、意識がやっぱ常にそこにあるからさ、車運転しててもさ雑草とか見えちゃってるわけよ、だからあのそれって多分みんなやってると思うんだけど、あの自分ですごいなと思って、高速とか走ってても自分が見てるところで空の鳥とかもうなんか高速にあるさちっちゃいタンポポとかさ全部見えてるんだよ。すごいね。でそれ私自分で当たり前だと思ってたんだよ、はいはいはい、で友達になんかまやちゃんいつもそういうの見えてるよねって言われた時に、あなたは何見えてるのっていう感じだったんだけど、うん、うちの旦那分かりやすいよね、車一緒に運転しててさ見てあそことかなってる時とかも全然見えてない人、ああそうや、だからなんていうの、みんな自分の意識で見てる世界違うわけじゃん。そうだね。うん、なんかそういうのがあった時に、あ、なんかその演出っていうの、考えられないそのタイミングで来るってどうやって説明したいか分かんないけど、あるでしょ、ケンさんもそのいきなりこのそういう演出になっちゃうっていうかさ、うん、自分で設定してんだろうけど、うん、結構なんか何かのセミナーとか何かでさ、うん、発言するとか言うと必ず最後になる、僕は終わる。だ僕なんかそういうのあんの、待って待って待って最終的にだからパーって手挙げたりすると僕の質問でざわつくんだけど、結局あの目立たないようにしようって思ってる時に限って刺されたりとか、なんか何かが起きてみんなになんか注目が浴びるようななんか出来事があったりとかするもん。あの、はい。Where's Daddy? Daddy went to see his mom, grandma. キヨさん、お父さんはどこだった？マジで面白いね。そう、面白いね。そういう話をしてるとくるからね、ちゃんと分かってんだよ。そういうの持ってるんだから、ちゃんと持ってる。タイミングもね。すげえマジ目立つよね、うん。本当にそうだよ。僕不思議なんだけど、いつもそう。だから、うん、なんか。主演の人より目立っちゃうっていう、あみたいな、誰かのセミナー行っても僕目立っちゃったみたいな、うん、逆に僕が発言したら他の人に声かけられたりする時あるの、さっきあの質問素敵でしたねみたいな、 ありがとうございますみたいな、よくある、うんうん、なんかそんなことばっかりだったね今まで生きてきて、うん、だから結局自分はすごいなんか、うん、目立っちゃうんだろうなと、うん、まあ、そこに対する自信がなかったっていうかさ、それを出していいのかなと思ってたんだけど、まあなんかそうだね、まあほんと最近2021年の5月に入ってぐらいから、うん、あ、ほんと変わったね最近、この1週間2週間ぐらいで、うん、目立っちゃっていいんですかみたいな、なんだろう、なんかさほら日本ってそういうのあんまなんかないから、もう海外に行くとなんか僕もパーって開けるから、そうなんか
僕はジャパニーズですよみたいな、うん、俺ジャパニーズなんだけどみたいなジャパニーズなんだけどジャパニーズじゃねえ、なんかちょっと新しいスタイルで勝負してやるよぐらいな感じの、なんか、はいはい、そう、確かに。ただまあ門脇健ってさ、健門脇ってさ、うん、ちょっとなんか健って響きはさ、うん、まあ、日本人っぽくもあるし外国人っぽいけどさ、うん、門脇ってめっちゃなんか日本人っぽい感じが、うんうんうん、そうだね。そう、でもなんか、うん、まあ僕2月11日生まれで、それこそ建国記念の日で県だから、うん、完全に日本背負ってるわけよ、うん、もうさ選ばれたなと思ってるよ自分は。確かに、もうあそこら辺に日本の今度国旗、今度日本の国旗貼ってきましょうか。そこにも日本の国旗みたいになってんじゃん、このさ、こういう感じがさ、もうなんか真ん中にあるがある大陸がある、面白いよね。うん、いい感じです。ありがとうございます。うん、ねえ、なんかね、本当にね、うん、次は次からじゃあゲスト呼んでやりますか。そうだね、うん、まあなんかもう、なんだろう、2人ででも喋っていってもね、いろんな話、ほら、今までも出会ってからしてるからね。うん、そうですね。呼べないタイミングでも全然2人で、うん、うん。ね、ちょくちょくね、ゲストさんとかも呼んでね。そうだね。話したりとか。うん。うん、そうそう。まあほら、やっぱりやりたかったことだから、これは。うん。うん、でも、なんだろう、今日もさ、それこそ僕のマヤさんと出会った頃ぐらいに、うん、僕横浜住んでたんだけど、あ、でその時に仲良かった、まあ、同い年同級生の友達がいて、まあ、彼ともまあ偶然そのライブハウスみたいなところで出会ったんだけど、うん、で1年くらい連絡取ってなかったんだよ。うん、でまあ、僕がほら電子書籍出版したっていうので話、まあ、して久しぶりに1年ぶりぐらい電話したんだけど、彼もなんか、まあ、僕と対照的で結構こうなんていうかな、あんまりこうすぐ行動できない人なのよ、うんうん、なんか言われてもうーんうーんみたいな、まあちょっとカーツに似てんのかな、風俗っつったりけどなんかこううーんうーんみたいな感じで言う。でもなんかそれって結局自分のタイミングとか自分の動くタイミング待ってることだったんだなって今日気づいたんだけど。あー、あるね。あのそういう自分と戦ったりしない？うん、多分ね、うん、そう、僕とかマヤさんってどっちかって言ったら多分先に行動しちゃうタイプっていうかさ、うんうん、それで失敗してっていうかさ、あやっちゃった、でもまあいっか、これで違う、こっちじゃないって気づけたなってタイプなんだけど、多分その僕の友達彼の場合は本当に行動するのが怖い恐怖なんだけど、でも多分どっからタイミング待ってるってタイプなの、うんうんうん、でそう、まあいつだっけな、それこそ電話する1年前、それこそもうちょっと前ぐらいかな、もう 2、3年ぐらい前から、なんかそのそばの職人っていうかそばやりたいってずっと言ってんだけど、でもずっと餃子屋さんで働いて、まあバイトなんだけどやってて、知り合いのね、やってたんだけど、いつそばに行くのみたいな話をしてたわけよ。餃子とか関係ねえじゃんみたいな話をしてて、で、まあ僕のその横浜に住んでて、なんだ、当時、占いのアルバイトしたの、受付で、中華街、うんうん。で、そこで出会った、まあ僕の姉貴みたいな、お姉ちゃんみたいな人がいるんだけど、はい、その人とずっと話してて、いや、もういつ動くんだろうね、彼は、みたいな。言ってたんだけど、なんかね、去年ぐらいから、そのそばのなんか打つ教室みたいな通い始めてたら、そこのそば打ちのその教えてくれる先生が、新しいその店舗出すんだけどっていう話になって、なんかまあ、人手も足りないから、もしよかったら働いてくれないかっていうのが来たんだって。おぉ、うわ、すげえじゃんって思ったの。で、まあ、実家、ずっと実家暮らしでだったんだけど、うん、で、まあ、一人暮らしするだなんだってずっと言ってたの。
だけど、なんか偶然にも知り合いの人がそのアパート持ってて、そこ紹介してもらって2週間前ぐらいに引っ越したっつった。でも完全にさ、その風の時代待ってたんだなと思って、彼は。それこそさ、私もあるんだけど、そういう感覚ってなんつうんだろう。なんか頭ではこれやりたいって見えてるんだけど、体が、みたいになってる時とかに、それこそだって今日もそうじゃん。その自分今日もタイミングめっちゃね、 LINE のタイミングが一緒に入れたからね。それも結局その頭の中では、あ、ケンさんと YouTube 朝やるって言ってたね。でもう朝起きてるわけじゃん、6時ぐらいから、ね、でも自分の中でそれこそケンさんの友達みたいな、あーあーってなってるわけじゃん。でそれをそのモヤモヤ、自分の中で早くやれよみたいな、連絡しろよケンにみたいな、起きてるみたいな自分もあるわけじゃん。 そうやってやらねえのかみたいなさ、またそれで寝るのか、二度寝するのかみたいな自分がいるわけよ。でそれでなんかボケーっとしててさ、でそしたら今度さ、旦那がさ、この私が好きなマッチシェイクをさ、いきなり買って帰ってくるわけよ、昨日は、ね、みたいな。で私もなんか、はみたいな感じになって、でこれ飲んだらさ、もうめっちゃなんかハイパーみたいになって、風呂入ろうってなって、でケンさんにメールしたら、ケンさんもメール来たわけじゃん。それなんつうんだろう、でもなんかそのうーんっていうのを、そのタイミングを待ってるっていうかさ、それも一般だよね、まあ、結局今さこの話できてるのも、多分まやさんがそのうーんっていう時間があったタイミングで多分僕ら喋ってたんだよ、ね、そのタイミングで喋ってたから、だからそのなんていうかな、まあちょうどいいタイミングで、まあ宇宙はというかこうね、そう来たから、でしかもお風呂もやっぱ入ろうと思ってクリーンになって、でケンさんもお風呂入ってみたいな、なんかその最高な、ね、やっぱ最高なビデオ YouTube で撮りたいと思うと、そういう風になるような流れになってる。だからそれがもう完璧な、そうそうそう、だってその彼と電話した後にお腹空いた後も近くのコンビニでいろいろ買ってきて、久しぶりにジャンキーなもの食べてえな、ジャンキーなもの食べまくってさ、うわうめえみたいな、やばい、超幸せみたいな、でそうで、まあだってこっち伝わってきた、なんかもうすごい、それがコーラとか久しぶりに買っちゃったもん。ああはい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 、ここにコーラとかやばくないちょっとイエーイみたいな、こういう感じよノリは。だって今こっちあれだからね、朝の3時半とかいけない、でもなんかそう、それからぼーっとしてて、で例えばまあ結構こう1時半とかそんぐらいの時間とかに、明日のその YouTube とか予約して朝とかにあげられるようにやろうかなとかたまに思ったりして作ったりするわけよ、で作ってて、で作り終わってアップロードしてんなと思って、でパッて見た瞬間にあれと思って、マヤさんに連絡しようと思ったらオンタイムできたからさ、でシャワー浴びて上がったって言うから、あ、僕もシャワー浴びたいなと思ってたから、じゃあ浴びようと思って上がってっていう感じだったからさ、いやもう最高のタイミングですね。まあそうだね、何か浄化というかクリーンになった状況で、そう、っていう感じだよね、でそういうやっぱり結局その体ともコミュニケーション取れてるってことだよね。その無理にやったりとかさ、そのなんつうの、そう。だからそのそばの、まあね、そういう仕事したいっていう彼も、そういうタイミングが来たわけで。そうそうそう。でもやっぱり課題はまだ彼にもあるんだけど。
多分そのね彼の話を聞いてでこうやってズームやってるから、うん、まあ、そういう話が今できてるわけで、うんうん、本当だよね。そう全部だからタイミングでだからそのうーんって言ってるのも実はかなり大事なんだなと思うよね、うん、そうだね。だからその願いが叶うのが早い人もいればさ、やっぱり遅くても信じ続けてたら、うん、やっぱそっちの方向に導かれるって人もいるんだなっていうのを、まあその彼と話してさ、うん、感じてさ、そうだね、うん、もう結局あの信じ切ったもの勝ちみたいなところですよね。やっぱりその信じ、うん、私信じてるもん自分のこと、うんうん、信じるからまあそっちに結局進んでんだけどさ、どうであれ、うんうん、時間差はあるもんね。まあそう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 、うん、一回だからその上に投げるっていうか宇宙に投げれば、うん、結局あとはほらお届け便でさ指定してあるから、そうそう、あとはいつ来るかをまあ、うん、お楽しみにぐらいの感じなんじゃないかなと思うし、うん、まあ僕もほらね、それこそ電子書籍出版したけど、うん、それって前まで前からそのなんか情報みたいなのはずっとブックマークしてたから、うん、やろうと思ってたんだけどやっと来たってだけで、うん、確かにそれこそノートにも書いてたもんね。うん、まあ執筆家っていうのは書いてたね、うん、電子書籍は書いてなかったけど、うん、まあそうだね。だから面白いね、そのなんかノートに書いたことがそのまんまっていうのもあるけどさ、あの変化してくるのもあるじゃん。やっぱりその執筆家ってなってたけどその電子っていう形で来たりとかさ、それがなんかすごい面白いよね。あのもう自伝は出るから執筆家としてはもう本は出るんだけど、うん、でも電子書籍のまあね本つったって執筆だからさ、うん、だからそうちょっと形とか変化して、うん、自分が見てないビジョンで届けてくれるってことはあるし、うん、僕その15、6ぐらいにオーガニックカフェのオーナーやりたいって書いてあったけど、うん、まあ、その時体調も悪かったから、うん、でも結局バーだったんだけど2年ぐらい前、うん、2年ぐらい前の今頃に大阪でバーやったんだけど、うん、バーのオーナーになったからね。確かにそうだ、そうそうそう、だから、まあ、ちょっと形違くても、うん、でも過去で、あ、こんなことやりたいなとかって思ってた、ちょっとでも思ってると、うん、それが結局潜在意識というか、うん、無意識にいって、で、蓄積されてそういうふうになっていくんだなってのもあるよね。そうですね。間違いない。そうそうそう。うん、それの、なんていうの、気持ちの大きさ。うん。あ、こういうふうになりたいな、こうしたいって思う気持ちが大きくなればなるほど、それが結局形になるのかなと思うし、うん、そこでやっぱりね、なりたいと思った時にもう一人の自分が無理に決まってんじゃんとかさあるじゃん。やっぱ私もそういういきなりなんか信じきれなかったし、なりたいと思ってもいやお前今の私じゃ無理だなとかさ、なんかそういう自分に対してちょっとずつでいいからその許可してってあげるっていうの自分に。そうそう、あとね無理だなとか言いつつも情報探してるから、うん、だからそれがなりたいって言った瞬間にもう出てるっていうことだよね。そうそうそう、うん、でなりたいっていうからなるって決めた瞬間からさらにこう情報変わってって、うんうん、取る情報がこうつながっていくと思うね。確かに確かに。で最終的に叶う、うん、うん、そうだね。やっぱ決断すると完全にギア入ったみたいになるよね。確かに。でさ、お金稼げるってると稼げてないとかいう問題じゃないんだよ。うんうんうん。それさ、それこそまあこの服着てるからまたね、うん、ちょっと言うけどそのストリートパフォーマンスしてるときに。うんうん。どこだったっけな、最初はお金なかったから結構必死でやってたんだけど、はいはい、まあ、稼げてこう旅をしていく中で、うん、その
まあ、香港かなんかで歌ったり踊ったりしてるときにさ、うん、うわ、夢叶ってんじゃんって瞬間があったわけ、うんうん。で、キャリーパミュパミュちゃんの、うん、サイ・エンド・コー、要は最高って曲があるんだけど、それで踊ってたんだよ、僕。ずっと。じゃあ、すげえ歌詞があってさ、それでさ、なんか踊りながらグッときちゃってさ、うん、うわー、今自分超生きてんじゃんみたいな瞬間、うんうん、夢叶ってんじゃんって思ったら、踊りながら泣きそうになったね。あー、やばかった、マジで。うわー、僕これ叶えたかったんだって、そのお金あるとかないとかじゃないわけ。関係ないよね、あの。この瞬間、その、このタイミングっていうかさ。すごいわかる。確かに。めちゃくちゃいい曲だったんだよ、その曲が、うん。あまりにも歌詞がさ、良すぎてさ。うん、いや今の自分じゃんみたいになってきて、まさに最高じゃんみたいな。え、つうかなんでこの曲選んでんのみたいな。いや、わかる。なんかそう、私もすごいなんか何回かそういうのあってさ、ジムのダンスの時にジムに朝通ってた時があって、もう朝だよ、みんな朝集まってさ、ダンスのクラスだったの、それこそその時に私その一番後ろだったんだけど、なんかみんなの姿見て、なんかその意識が一個になってる瞬間、はいはい、わかる？先生にみんな注目して、みんななんか変わろうとして、ここに来て、はいはい、みたいな、なんか、いや、それ私マジで、うん、泣きそうになって、ジムのエクササイズのクラスで。ああ、やっぱりなんかあるんだろうね、その自分うるっとくる瞬間ってね。うん、だし本当にそれこそ辛い時とかに、日本の曲とか聴いてる時にさ、本当にこの曲を私選んで、例えば昔に聴いてた曲とかもそうだよ、10代の時とかもさ、めっちゃこんないい曲聴いてたとか あるよね。あの、その時の感情やさ、その 感覚とシンクロしてる曲って選んでる。うん、すごい選んでる、やっぱり。昔だから浜崎あゆみとか好きでさ、うちの母も好きだったからって、うん、すげえ好きだったんだけど、昔結構暗かったんだよ、浜崎あゆみの曲って。でもうちだから、まあ、父と母が離婚して、うん、そんぐらいの時期に、まあゆがバーンって行って、で、うん、僕人生で初めてコンサート行ったのが浜崎あゆみのコンサート。おー、でその時の曲とか聞くとね、うん、なんかやっぱその時の自分をすごい映し出してるから、この人の曲聴いてたなって思って、うん、やっぱその曲聴くとやっぱいろんな思い出思い出すから、だから、うん、やっぱそれも無意識なんだろうね、人間のエネルギーという周波数っていう、うん、いや、それは、うん、そうだね、なんか本当にそういう過去の自分がいて、こう、うん、今があるんだなって改めて思うよね。あの時こういう曲聴いてこう自分を励ましてたんだなとか、あの時の自分ありがとうみたいな感じになってくるよね。そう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 。本当に。だってさ、ごめん、今さ、その、うん、キャリーパミュパミュのサイ・エンド・コーっていう曲さ、うん、歌詞調べてたのよ。はいはいはい。出てくるとさ、うん、ちょっと読んでみるね、うん、その僕がうるっときたあたりの歌詞読む、うんうん、何十回何千回の最高の体験は目には見えないかけがえのないいつも共に歌う、何千回何万回の感動を作り出すミラクル、まるで魔法みたい、それは偶然なんかじゃない。やばいんですけど、やばい、これで踊ってたんだよ僕。もうなんかドクーみたいになってきてさ、ええー、みたいな、あ、最高だみたいな。最高です。だってか歌詞のさ、サビにサイ・エンド・コー、みんなと今日はサイ・エンド・コーになりたいわ、何これ、やばい、こういう歌詞があるわけ、うん、で何十回何千回の失敗をかみしめて、うん、泣かない、負けない、うろたえない、宴会じみてる毎日に何千回何万回の衝撃を作り出すミラクル、まるで魔法みたい、
それは偶然なんかじゃない。偶然なんかじゃない。いやこれで踊ってた時の自分はもう、ね、やばかったね。それを今ここでまた発信して、うん、歌詞を読んでいるのは偶然ではない。そうだよ、サイエンドコーですよ。やばいね。大好きな最高っていうさ、そのもうワードが入ってるからね。だからもうこれに全てが入ってたんだろうね、僕の気持ちが、うん、うん。いや、やっぱそういうのに気づけてる自分ってすごいと思うよ、本当に。だ本当無意識に選んだんだけどね、うん、キャリーパーカムちゃんってすごいさ、やっぱ面白い曲だし結構乗れるから、海外で踊ってもなんか面白いだろうなっていうのと、でもちょっとかっこよさもあるから。ああ。だけどまさか自分が泣くとは。いや、いい曲だなって思いながら踊ってん自分が、その余裕もあるっていうかさ、なんかその自分にまたそれを見てる自分が気づいてるってことでしょ。そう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 。でなんかみんな笑顔になって、うん、あれとかさ、こうなんかね、くれるっていうかね、下ろしていくわけ。いや生かされてるなと思ってさ、どうするこれでさ、ビデオ見てる人がさ、もしかしたらあの時のあの時のあのダンサーだってなる日が来るんだよ。まあね、でも動画めっちゃ撮られてたよ、海外で、うん、うん、めちゃくちゃ何あの人みたいになってて、うん、やばい、その一瞬って本当だから宝物じゃん。え、そうだよ、うん、本当にだからあなんか良かったなって思ったし、うん、最初本当崖っぷちからだったからだけど、ああそっかこういうことあるんだなと思って、うん、まあいろんな出会いと別れもその2ヶ月半通してあったんだけど、うん、でもね、まあその時マニとも出会えたし、香港でさ、うん、なんかすごい体験したなと思って、うんうん、いやめっちゃいい話聞けましたよ私今日。サイエンドコーですよ、最高ですよ。サイエンドコーぜひ、もう私聞くもん、サイエンドコーね。パリーパリーキャリーキャリーパミパリーとかパリーじゃないよ、キャリーキャリーパミパム、うん、はい、パミパムのサイエンドコーですね。サイエンドコー、いや投げると思うよ、多分ね、すげえかっいい曲になるよ、うん、本当。誰が来たね。Say hi. Wait, hi. Wait, are we going to the birthday party? Lily's going there. Oh yeah? Okay, let's ask Daddy. Okay? Okay. はい。いや、キヨちゃん、サイエンドコーですよ、まさに。サイエンドコーです。サイエンドコーですよ。いや、分かってんね。結局だからさ、最高っていう言葉って最高だね。そうだね。あ、しかもなんかそのあの漢字がさ、うん、あの最って書いてその幸せって書く最高って私結構最近知ったんだよ。ああ、なんかその漢字をね代表して使ってる人も結構最近は多くなってきた、うん、いや本当日本語の話からこういう話になると思うね。最高。なんか英語のスペルもいいじゃん。SA。え、サイ、SAIKO か、はい。最高。最高。確かに。最高、最高みたいな。なんか僕、うん、あれ、お経ラップみたいなの歌ってたんだよ、その時。さ、うん、なんかダンスミュージックみたいなの。さ、うん、なんか作った曲がさ、うん、妙になんかその般若心経が合うさ曲があってさ、でその曲と、その曲の名前が超最高って曲でさ、やばいじゃん。いや最初普通にさ、おーとか言ってさ、まあ般若波羅蜜多心経とか言って始まるの。で漢字添え仏教寺般若波羅蜜多心とかって言ってダンスミュージックに乗せて歌うんだけど、はいはい、途中から超最高でぶっ飛べいいんじゃないみたいな入れて、でまたあの国境、うん、に戻るっていう。はい。サビで超最高でとか言ってさ言ってたんだよね。そういう曲も海外で歌ってたの。すごいね。ちっちゃい子供がなんか歩いて、うん、なんか どこだろう、アラブかどっかの子供がなんか歩いてきて急に踊り出してさ。
それで多分ね、僕の YouTube にまだ残ってる。やばい。踊り出してさ。ちょっとそれ見たいんだけど。すげえ踊り出してさ。あれと思う。YouTube の、 あのリンクちょうだい。貼っとくから。そうだね。いや、ぜひ見てください。いや、もういいじゃん。こんな感じ、今日。そうだね、今日は最高。今日こんな感じ。今日は最高で。決めましょう、じゃあ。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。はい、じゃあ次回続きます。はい。はい、じゃあねー。はい、これ。